肌で体感して、滝藤さんと監督や皆さんともに、だからむしろその匠君はもちろんその皆さんを連れてですね、そのスキャンライン、アイラインっていうその会社のその環境にみんなで行きたかったなって。でもこの一歩の扉を隙間だけはなんとかきっかけとして開けられたと思うので、あとは皆さんがその隙間を大きく開いていく、その一歩になれたのであれば、とても光栄ですし、何よりとても大切な時間になりました。はい、ありがとうございます。翔さん、どうでしたか、ロサンゼルス VFX。いや、それはやっぱりね、とてもスペシャルな時間でした。どうしますか、やめてよ。とっても、僕も日本人初と言いながら、郷君の方が1週間先に行ってたんで、郷君が初です。僕は2番目です。本当にすごいね、すごかったですね。かったですよ。ここの顔だけをね。はい、顔だけ基本的に動かせないので、簡単に言うとですね、簡単に言うとですね、空中で宙返りを3回してくださいっていうのを顔だけで動かさずに表現するんです。ねえ、よくわからないですよね。あとは